皆さんこんにちは。今回は、気に入ってたのに廃盤になってしまった商品、お願いだから復活してと思うもの、といったトピックをまとめてみました。以前も同じようなトピをまとめましたが、今回は2024年2月以降の比較的新しいトピから抜粋しました。パート2ということで、どうぞご覧ください。気に入ってたのに廃盤になってしまったものや、お願いだから復活してと思うものをまた語り合いましょう。日用品や食品、コスメ、サービスなど何でも OK です。よろしくお願いします。洗剤のチャーミークイック。これ業務用としてチャーミークイって名前で、大ボトルでまだ売ってるよ。アタックプロ EX 石鹸。スティック状の石鹸をケースに入れて使うやつ。あれ便利だったんだよ。ジョイの逆さボトルを普通のボトルに戻してほしい。逆さボトル嫌だった。不潔って感じる。前使ってたけど黒カビ生えてやめました。口コミ見たら同じような人いっぱいいた。ジョイ好きだけど、逆さボトル嫌で別の容器に詰め替えてる。ジョイの大きい詰め替えボトルにダイソーで買ったポンプつけて使ってる。でかい。私も握るの疲れるからポンプ式使ってるよ。私リウマチなので、押すのが力いって辛いから、普通の方がいい。私そのまま上にして使ってる。ジョイの逆さボトル、使いづらいわ、力がいるし、高齢の親は押せないよ。とんでもない解約だと思うのに、一体誰のアイデアやねん。社内でいやこのボトルは使いづらいですよ、っていう人いなかったのかな。建前はイメージ刷新による新規顧客の獲得なんでしょうけど、おそらくは強く押すことで、1回の量が多く出て消費が早いんじゃないでしょうか。普通のボトルも売ってますよ。どこに売ってますか？逆さボトルしか見つけられない。私は大きめのドラッグストアで買ってます。シャーペンのピアニッシモ。サイドノックが使いやすかった。数年前に復刻してたよね。ちょっと前にもロフトで見た。別注なのか、雑貨屋でも見かけたことある。私この写真のタイプが好きだった。グリップのゴムがやばいんだけど、捨てられない。復刻してほしいんだけど、需要がないんだろうね。ダイハツキャスト。車買い替えようといろいろ見てたら、これが私の好みにドンピシャだったんだけど、こういうレトロっぽい系が今はないんだよな。3年前に購入してお気に入りで乗ってたのに、リコールになって面倒なんだよ。メキシカンサラダラップ。最近売ってないんだけど、コストコに行く目的がメキシカンサラダラップだったのに。激しく同意。またなくなってますか？何度か姿を消しては復活してましたが今ないのですか？今年はまだコストコ行ってないんですが、私もメキシカンサラダラップ目当てで行くので、ないとテンション下がります。来月、復活してるといいな。10年くらい前のユニクロのブラトップ。解約されたの？値段は高くなったのわかるけど。今ってカップとアンダーのバランスが悪すぎて、どのサイズを試着しても全部合わない上に洗濯3回ほどでアンダーが伸びてしまう。もう訳がわからないほど合わない。私もずっと前はリピーターでした。毎年ブラのカップ変えてくるよね。いつものサイズが合わなくて、試着してない分を交換できるか聞いたら、レシートがないと無理と言われた。ブラトップも試着してから買ってくれとも。嫌だよ。ブラトップみたいなやつで、後ろや脇のゴムはない。前にカップだけがついてるワンピース部屋着みたいなやつも再販希望。一時期愛用してたけどここ数年見てない。家ではなるべく締め付けなしで楽に過ごしたいけど、胸がプチッとなってしまうのは家族に対して失礼だから、すごく重宝していた。ユニクロなら2017年までのレディースのボアパーカー。翌年からボアが変わっちゃったんだ。コットン 100% のが欲しい？似たようなのか受けどきつかったり、へにょへにょだったりで全然ダメだ。昔のユニクロは質が良くて、今より値段も安かった。コート類も昔のが良かった。素材もデザインも。コンビニの AMPM 復活してほしいです。高校の時にバイトしてました。好きだったよ、バイト先の近くにあるからよく行ってた。AMPM の冷凍お弁当、今こそありだと思うんだけど。賞味期限も長くなるから廃棄少なくなるし。焼肉入りのおにぎりが好きだったな。欲しい商品の紙をレジに持っていくシステムだったような。ハンバーグ弁当、どこよりも美味しかった。フローズンヨーグルト味のソフトクリーム美味しかったのに。私はサバトロロ弁当をリピしてました。懐かしいな、また食べたい。エブリワンのパン屋さん好きだった。アンティアンズというブレッツェル屋。
サワークリームオニオンだったっけな、あれ激うまだった。今どこにもないよねー、悲しい。パリパリのもっちもちで美味しいのにー。なんかベーグルとプレッツェルって、日本に馴染まない感なんでだろ？私大好きなのに。X に変わる前のツイッター。帰ってきてくれ、ツイッターくん。前のツイッターのゆるゆるな自由さを返してほしい。どうしても未だに X ではなくツイッターと呼んでしまう。インク稼ぎが邪魔すぎる。いくらブロックしても無限に湧いてくる。そうそう。インプレッション目的の外人のポストがほんと嫌。邪魔すぎる。ちょっと検索したいだけなのにログイン必要なのが鬱陶しい。3.11 の時は情報インフラとして大活躍だったのに、今回の能登地震ではアカウント持ってない人はどうにもできないじゃん。ヤフーのリアルタイム検索使えと言われるかもだけど。自分でアプリ作れよ。イーロンツイッターを乗っ取るな。お願いだから収益化をやめてほしい。インプ稼ぎの煽り投稿が増えて、昔のゆるさが完全になくなった。私が好きだったツイッターを返してほしい。アップデートせずツイッターのまま使ってる。X にしたくない。インスタの検索機能、本当の本当の本当に元に戻してほしいです。新着でいろんな人のを見たいのに、上に上がるのは人気投稿ばかり。インスタってもう今や検索ツールとして何の意味もないじゃん。運営バカなのかな？とすら思えてしまうほどです。めっちゃくっちゃ共感です。ハッシュタグの機能が活かせなくなってるの意味わからないですね。特に欲しい化粧品の使用感とかど素人のスウォッチとかを思う存分見て、買うかどうか参考にしてたのに、PR のためのフィルター加工付きの投稿とかいらねえって思ってる。観光地とかもシーズンごとに街並み、景色、グルメと違うから、実際に行ったリアルタイムの投稿を見たいのに、本当使えないわ。めちゃ同意。行きたいお店とかの最新メニュー見たり、お出かけスポットの花の咲き具合など、新着記事をよく見てました。ギャオ、無料で海外ドラマや映画が見られたのに。私もです。最終日はすごく悲しくなりました。ギャオのおかげで好きな映画やドラマにたくさん出会うことができました。山村のダイヤモンドリングミラー。可愛すぎて2個目買えばよかった。可愛い、健康コムのロゴとのギャップもおもろい。マルスチュアートのデザインに似てるね。ニュービーズ。今のは匂いがきつすぎますわ。粉末ニュービーズのピンクのフラワー。戻ってきて。香りが強すぎて全然違う。2個買ったんだけど減ってかない。香りが変わって、買わなくなった。ほんと以前に戻してほしい。潜在ブルーダイヤです。ずーっと愛用してました。残り一箱なくなったらどうしよう。ライオンのバカ野郎。ハミングネオのベビーパウダーの香り。もしくはダウニーのベビーパウダーの香り。ダウニーは唯一ベビーパウダーだけ好きだったのに。ベトナムダウニーのベビーパウダーの香り、箱買いするくらい好きだった。まさかなくなるなんて思ってなかった。本当に復活してほしい。ベビーファーファ。特に柔軟剤の方。独身だけどずーっと使ってたのに、廃盤になった。匂いがほぼ残らないのが良かったのに。香りのない柔軟剤という商品が後継品じゃないかな？ファーファはクマのボトルが良かったよねー。創建美茶。今のは薄くて美味しくない。本当そう、どうして味変わっちゃったの？生茶は匂いがきつくなったし、イエモンはまずくなったから、元に戻って。霧の浮き船。超大好きでした。お願いだから復活してほしい。復活したら1000個買う。マジで。一枚ペロリと言っちゃうよね。なんせやだから。カムバックプリーズ。同じく。これを超えるエアインチョコに出会えない。え、もうないの？何度も再販されているからまた再販されるかも。これ食べたい。大々的に再販のお知らせしてくれないと、食べ損ねちゃう。エアインチョコ自体なくなった気がする。コストかかるのかな？エアロはまだあるけど、ほんのちょっとしか入ってないのに高い。エアイン、体積考えたら通常のものより材料使わないのにね。作業工程に手間暇かかるんだろうか。今やカプリコしかないので、それを時々食べてる。明治、ピッツァ&ピッツァ。これ美味しかったのに。うわぁもうないんだ。コーンとピーマンの食感が好きだった。これに似たレンチンピザ、なんかソースが物足りないのよね。復活してほしい？え？ないの？子供の頃、おやつでも食べてたし、一人暮らしの時にもストックしてた。そういえば見なくなったな。ドロリッチです。再販を強く希望します。うわ懐かしい。
当時 CM の玉城ティナちゃん好きだった。美味しかったよねー。未だに無性に飲みたくなる。再販したら絶対売れるのに。もうすぐコメダのコーヒーゼリー販売するよ。ドロリッチと全然味違うと思うけど、後継品になれと楽しみにしてる。三立製菓のいちごジャムパイ、気づいたら見かけなくなってた。美味しかったよね。今週か先週のコープのカタログにみかんパイは載ってたよ。無印のいちごのジャムパイが似てるかも。三立製菓のジャムパイは季節限定かと。地元だと季節によっていろんなフルーツのものが販売されてます。無印のいちごのジャムパイは三立製菓が作ってます。モーノアイス。エチオピアモカコーヒー味。これ美味しいよね。私もまた食べたい。モーはメロンやバナナも美味しかった。再販してほしい。おにぎり丸、いつの間にかスーパーで見なくなった。そういえばね。結構お弁当作りに常備してた時期あったなぁ。おにぎらずが流行った時期に売っていたね。うちの子供には不要で次がなかったのだわ。雪ふわは？初めて見たわ。氷系かな？名の通り、粉雪みたいなふわっふわの雪みたいなアイス。シャーベットみたいなのが入ってる。似たような商品は他にない。メロンイエロー。松井直美が CM をやっていたのを覚えている。よく飲んだよな。ピンキー。ピンキーちょうだいピンキーちょうだい。あの CM 何気に好きだったな。ポルテのためならお金は惜しまない。一箱500円でも買います。私もポルテ復活してほしいです。冬になると食べたくなる。メルテイキッスでは代わりにならないのよ。わかる。メルテイキッスはわざわざ買って食べないな。ポルテ美味しかったよね。ベン&ジェリーズのアイス。再来日してほしい？私、もう日本のアイス食べ尽くした。コットンキャンディーが好きだった。めっちゃわかる。コットンキャンディーが一番好きだった。でもあの味再現してくれるアイスないんだよね。あったら食べたい。これの濃厚さと言ったらない。アメリカの航空会社の機内食にはよく出てきて嬉しかった。懐かしい。アメリカの大学行ってて、チェリーとチョコレートのおたまに食べてたな。私はデイリークイーンに復活してほしい。これ誰か書いてるかなって期待してたから嬉しい。逆さまにしてチョコつけて、一瞬で固まるんだよね。また食べたいなぁ。ハーゲンダッツの店舗復活しないかな。スイスアーモンド食べたい。アイスクリームのスカイ。昨日アイス復活してる。で一個だけ残して、買いだめする夢を見たばかり。唯一無二だった、そうじゃダメなの？って言われたけど違うんだ。わかる。独特のあの爽やかさ。食べたい。今思い出した、本当だね。なんでなくしたんだろ？ダブルソーダ。小さい頃我が家のアイスこれよくあったな。お父さんとよく分けてた記憶、懐かしい。ミニストップのカリカリマン。ミニストップのハッシュドポテト、いつも買ってたのにこの前行ったらなくなってた。復活してほしい？フカヒレマンだったかな？あれが大好物でバイト代入るたびに毎日買ってた。クリーム系の方も美味しくて本当良かったのにな。今はたまーにソフトクリームを買いに行くくらいになってしまった。ロッテリアのチキンコンボ。小さい時めちゃくちゃ食べてた。また食べたい。パンがほんのり甘くて美味しかった記憶があるなぁ。また食べたい。ピックアップ。コンソメ味が好きだった。私も、これ系の時にはピックアップしか思いつかない。チーズ味好きだった。よくあるしょっぱい系チーズじゃなくて、優しい味だったんだよな。これスナックにしては優しくて味付けもすごく美味しかったのに、昔のスピンがちょっと近かった気がするけど、スピンもバリバリした硬い食感に変わって、そのうちなくなった。ピックアップ美味しかったよねー。しかも安かったんだよね。よく見たらノンフライって書いてあるね。もしかして体にも優しいの？さらによく見たらペンギンのキャラも可愛いね。神菓子じゃん。梅酢昆布グミ。このパッケージのグミが一番美味しかった。同じく、このグミ大好きでいつも食べてた。復活しないかな。わかるー。これ大好きだった。懐かしい。今の今まで忘れてた。大好きだった。わかるー。これこれ、忍者飯と似てるけど、ちょっと違うんだよね。セコイアチョコ。戻して、いちご味好きだったのになくなるわ。パフとかいらない。ウエハースだから美味しかったんだよ。これ大好きだったわ、なくなったん。残念だ。最近100均で見た気がするけど、昔のやつとは違うの？カバヤのマスカットキャンディ。昔100円でよく売られてた。
美味しかったけど、ある日気がついたら見なくなって、カバヤに問い合わせたら販売やめたと回答があった。この味に近い飴あったら教えて、マスカット味の飴やグミ見かけたら買ってるけど出会えない。全農のシャインマスカット飴美味しいから試してみてください。ダイソーにも売ってるよ。10年前くらいから以前、ずっとサバ缶が好きで毎日のように食べてたんだけど、ブームになったら、高くなってまずくなった。以前の安くて美味しいサバ缶が食べたい。確かに。日清の5色入りのインスタント焼きそば。スパイシーになる前の昔のマイルドな味に戻してください。やっぱり、辛くなりましたよね。久々に食べたらすごい辛くて。両親はそう?ってリアクションだったので、もやもやしてたけどすっきりしました。夫婦揃って辛いの苦手だから、昔のやつまた食べたい。無印のガレット。数年前に亡くなってしまって悲しい。いつか復活してほしい。私は無印のリングビスケットが復活してほしい。無印のルイボスジンジャーチャイ。ルイボスティーもチャイも苦手だったのに、これだけなぜかめっちゃハマった。復活してほしい。リプトンのヒューガナツティー。今年の夏も発売されますように、夏の定番化しますように。前はリプトン確かに美味しかった。これは飲んだことないんだけど、最近のリプトンはなんか、はっきり言ってハズレが多い。前はどれも美味しかったから新製品が出たら、大体買ってたのによく見たら、原材料の最初が乳、紅茶、砂糖じゃなくて、砂糖混合加糖ぶどう糖溶液ってなってる。これなんだろう。ほぼ加糖ぶどう糖溶液で、ほぼ生乳でも乳でもなく乳製品ってこと。ほぼまがいものってこと。昔のマシェリ。昔のハーバルエッセンスのピンクのやつ。ハーバルエッセンス、知らない間になくなってたわ。とてもショックだったよ。ティモアキュアコンプペア。香りも好きだったのに。いい匂いですよね。廃盤なんですか?私はアマゾンで定期便で今も買っていますよ。何年か前復活したけど、ノンシリコンでめちゃ高くなってた。資生堂フィーノ。安いのにしっとりでさらっと。大好きだった。トリートメントだけドラッグストアに売ってるよ。ドンキ限定なのかわからないけどシャンプーリンス買ったよ。けどフィーノはやっぱり、トリートメントがズバ抜けていい。え、今も売ってるんですか?ええー、ありがとうございます。探してみます。100円ショップで売っていた酒しずく化粧水。ヒアルロン酸やらきつい香料やら余分なものが入ってないから、アレルギー体質の人にはものすごく良かったのに。伊勢半のキスミーリップ。中学生の頃の憧れ。復刻版はメルカリで買ったけど。私はキャンメイクのポアレスクリアプライマーです。さらっとしたテクスチャーで毛穴も程よく隠してくれたのでリピ買いしていました。発売された当時は、どこ探しても見つけられなかったくらい人気だったのに。同じくキャンメイクのポアレスクリアプライマー。最後に4本買いだめしました。が、ローラメルシエで同じような下地があると知り、使ってみたらそっちのが良くて、結局キャンメイクは2本未開封のままです。同じくキャンメイク。ジューシーピュアーイズナイトラベンダー。これと似たパレットどこ探してもない。なぜ廃盤にしたんだ。インテグレートの水ジェリークラッシュファンデ。軽い使用感や適度なカバー力が好きで、ずっと力していたのに未だに代替品が見つからず困ってる。2023年10から12月で終了だったんだね。買っとけばよかった。廃盤じゃないけど、ルルギネス撤退は悲しかったなぁ。小物が可愛かった。古いけど J&R やクレイサスがなくなった時もショックだったわ。みんな色が綺麗だね。好きな路線がわかる。長財布持ってた。やっぱり可愛い。ピセラー、お願いだからもう一回嗅ぎたい。嗅ぎたいね。この写真見ただけで緑の香りが、当時の思い出と共に鼻の奥に蘇ってきたよ。これこれこれ、これとラビナスはいい香りだったような。香りだけ嗅ぎたい。スピードが CM してたやつ使ってたな。めっちゃいい香りだった。私はメリットピュアンです。クレンズシャンプーでとても使いやすかったのにな。そういえば最近見ないな思ってました。廃盤になったんです。すっきりするし香りもいいし、メリット系の詰め替えはやりやすいし、なんでなくしちゃったんだろ。ピュアン自分の髪の毛に合ってて好きだったわ。なくなったから買いに行ったらどこにもなくて販売終了を知った。もっと早く知ってたら買いだめしたのにな。あらまあ、知らなかった。ボトルだけ未だに使ってるわ。
元メリットピュアン愛用者です。ずっと代わりのシャンプーリンスを模索してましたが、ラックスバスグローリペア&シャインの使用感がすごく似ています。ありがとうございます。次のシャンプーはラックスバスグローリペア&シャイン買ってみます。アップリノというシャンプーの再販を希望します。個人的に香りも泡立ちも洗い上がりも完璧でした。私も愛用してた。廃盤になって、仕方ないからハニーチェ使ってる。これ大好きだった。ボトルも可愛いし、リンゴの香りもお値段も手頃だったし何より髪と地肌に合ってた。廃盤後、何年もシャンプージプニーになった。シリコン入りシャンプー。シリコンが悪になってるけど違うんだよ。ノンシリコンだとバッサバサになるから、シリコン入りシャンプーも少し増やして。美容師さんにもバッサリノンシリコンは合わない髪質って言われたよ。パンテーンしか使えない。すごくわかります。ドラストの棚でノンシリコンって書いてないシャンプーを探すのが面倒だし、ほぼ選択肢がないですよね。もうノンシリコンの1000円以上がデフォルトのシャンプー使いたくない。詰め替えが400円くらいで買えるお財布に優しいシャンプーで、香りも日本っぽいのが使いたい。このままだとシャンプーコーナーがボタニストや夜や、アンドハニーとかで埋め尽くされてしまう。バカ高いのって皿くらいだったのに。シリコン入ってていいから安くて香り優しいの使いたい。別にノンシリコンに変えても何も変わってない。へいへいの番組。リアルタイム放送してる頃はガチすぎた。今みたい？トリビアの泉かな。改編期のスペシャル番組とかでいいから復活してほしい。自分も小学生とかだったから今もう一回見たい。レジ袋無料復活してください。今はただお店が喜んでるだけだよね。本当にラッキーだよね。国が決めたから堂々と必要経費だったものをお客さんに出してもらえるようになったんだから。経費がかからないどころか、値段はお店が好きなように決められるから、めちゃくちゃ高くして儲けちゃってるところもある。環境のためレジ袋は渡しません。だけど、お金を出すなら OK、って意味がわからない。調子に乗って紙袋まで1枚10円とかお金取ってるし。自粛要請でステイホームが私にとって生活しやすかった。またあの生活がしたいです。スーパーでの買い物も、なるべく一人でと言われてた時が買い物しやすかった。私もなんだかんだあの頃好きかも。ディズニーの入園料だけ払って乗り物は別料金ってやつ。当時を知らないけど。乗り物そんなに乗らないから入場券復活させてほしい。今って曜日や月によってチケットの値段違うのね。びっくり。開園当初から言ってるババアだけど、入場料だけだと4000円くらいだったよ。その他に乗り物券買ってた。夜のパレードは2回あってどちらかを見ないで、その間に人気のある乗り物に並んだ。ビッグサンダーマウンテンやホーンテッドマンションは10分ぐらいでサクサク乗れたよ。あの当時は本当に夢の国だった。昔のような最後ゾクッとするよにも奇妙な物語。放送時間を遅くしていいから見たいな。大人になった今でも見れる自信ない。昔のお再放送で見たら、ゾクッところじゃなくて、めちゃくちゃ本気で怖かった。なんか歌手のやつだったけど。テレビで復活してほしいのは、ここが変だよ日本人、あれめっちゃ面白かった。外国文化を知れたり、テーマによってはガチの喧嘩になったり最高だった。また MC がたけしってのが重厚感あっていいんだよ。我がカオス状態になっても、たけしが何か一言言うとみんな落ち着いてたし、昨今のくだらないカラオケ番組とかクイズ番組とかマジでもうお腹いっぱい。テレビは20年くらい前が圧倒的に面白かった。行方不明や指名手配されてる人の番組。昔やってたし、その辺に潜んでるのも炙り出せる。テレビ見ない人多いから成立しないんだろうな。ガラケーです。スマホは機能が多すぎる。私は CD ラジオ。データ消えるリスクから現物である CD を私は持っておきたい。それにラジオもたまに聞きたい。結構 CD ラジオ売ってるよ。私は同じ思いで去年買いました。経済大国日本戻ってきてくれー。バブル全盛期、私も体験してみたかったです。廃盤とかじゃないけど、イケメンだった旦那。復活してください。以上となります。皆さんはお願いだから復活してと思うものはありますか？コメント欄で教えていただけると嬉しいです。今後も有益なトピックを中心に紹介していきますので、よかったらチャンネル登録・高評価お願いします。この度は最後までご視聴ありがとうございました。